情報発信について質問させていただきます。4月から リニューアルした佐倉市のホームページについてお伺いします。新しいホームページを拝見しますと、各部署目的ごとに分かれており、以前に比べて閲覧しやすくなり、そして動画の配信などを入れてイベント情報が分かりやすくなったと思います。また前回 の前日の議会でもあったんですけども、アクセス数も増えているという答弁がありました。そこでホームページがリニューアルして5ヶ月が経ったんですけども、今後の改善点もしくは市民の声がありましたらお聞かせください。またですね、現在通常時と非常時に市民に対しての情報発信のツールがどうなっているのかも合わせてお聞かせください。企画政策部長。お答えをいたします。本年4月にリニューアルいたしました市のホームページは、全体的に文字を大きくするとともに、高齢者や障害者などどなたにも見やすいよう、文字サイズや背景色の変更、振り仮名、音声で読み上げる機能などを追加することで、アクセスのしやすさに配慮をいたしております。新しい試みといたしましては、動画共有サイト YouTube を利用した動画配信を行うほか、地図情報サービス Google マップにより必要な情報を得やすくなっていると思います。また自動翻訳機能による英語、中国語、韓国語、スペイン語、ポルトガル語での表示も可能となっております。さらに今回導入いたしましたシステムにより、従来は組織別でしか探せなかった各ページに複数の分野からたどり着けるようになりました。こうしたことから、ホームページのトップ画面のアクセス数は、昨年と比べ、先ほども議員からお話がございました通り、月平均で約1万5000件の増加になっております。一部のメニューにつきまして、記事の並び順などが分かりづらいとのご指摘も受けることがございますが、随時改善しながら、より良いホームページの構築に努めてまいります。今後は、イベントカレンダーへの積極的な掲載や、よくあるご質問をあらかじめ掲載する FAQ など、さらなる充実を図ってまいります。その他、バナー広告件数の増加につきまして、ホームページのアクセス数の増加を材料に、引き続き積極的な PR を行ってまいります。なお、情報発信ツールといたしましては、通常時であれば、広報誌、広報番組、ホームページ、ツイッターや YouTube などのソーシャルメディアなどが挙げられます。非常時では、ホームページはもちろん、防災行政無線、防災行政無線テレフォンサービス、メール配信サービス、緊急速報メール、防災情報ツイッターがございまして、本年10月までには臨時災害 FM 放送も対応可能となる予定でございます。以上でございます。高木大輔議員。以上。はい。ぜひですね、非常にこう前向きなですね、ホームページに対する今考え方がありましたので、ぜひですね、バーナー広告もありました。あと航空機の問題についても見づらいという問題も今回議会で取り上げられましたので、そういった部分も改善していただいて、ぜひですね、非常に内容のあるホームページの実現に向けて取り組んでいただきたいと思います。続きまして。先ほども、ちらっと言葉が出たんですけども、ソーシャルメディアを活用した情報発信についてお伺いします。ソーシャルメディアとは、個人と個人、個人と組織、組織と組織 の情報発信で、そういったウェブを経由することによって、コミュニケーションが可能となり、広く、拡散される情報でございます。具体的にはですね、ツイッター、フェイスブックが挙げられ、簡単に情報が発信することができます。現在各種佐倉市はツイッターを活用しているということだったんですけども、現在全国的に研究されているのがフェイスブックでございます。先進市って言われているのはですね、ガバイばあちゃん、でちょっと一躍有名になった佐賀県武雄市でございます。
私も武雄市の、Facebook のですね、登録をしてるんですけども、どんなことが起きているかといいますと、毎朝7時ごろですね、その Facebook シティ課という課があるんですけども、そこの場所からですね、武雄市の天気、交通情報、もしくは時には、朝は天気予報とか、そういった日常のことなんですけども、その他にもですね、イベントがあればイベント情報ですとか、あとご当地ネタがですね、自分の、携帯電話もしくは、パソコンに送られてくる形になっております。近隣市で言いますと、千葉市ですね、千葉市も取り組んでおります。昨日の千葉市だったら振り込み詐欺に注意してくださいというですね、そういった、文章というかメッセージが届きました。そういった部分でですね、現在の Facebook がですね、非常にこう注目されてきております。でも Facebook でも利点もありあれば、ちょっと必ず登録してないと見れないという問題もあるんですけども、今後桜市としてですね、そういった身近に情報が見れる Facebook についてどのように考えているのかお聞かせください。企画政策部長。お答えをいたします。東日本大震災以降、全国の自治体でもソーシャルメディアを活用する動きが盛んになっております。桜市におきましても、すでに短文投稿サイト、ツイッターによる情報発信を導入しておりまして、防災情報アカウントおよび桜城下町400年記念イメージキャラクターカムロちゃんアカウントを取得いたしまして、情報発信を行っております。今後もさらなる登録者確保に向けて、努力してまいりたいと考えております。また先ほど申し上げました、動画共有サイトによる動画配信も始めたところでございます。配信は不定期でございますが、現在観光文化、花だより、カムロちゃん、市政情報、イメージ映像など27本の動画を公開いたしておりまして、さくら市民花火大会の動画では約2000回の再生をいただいているところでございます。今後もさくら市の魅力を動画でお届けするとともに、行政情報や過去の映像資料につきましても拡充してまいりたいと考えております。なお、議員よりご提案のございました Facebook の利点といたしましては、同サービスの利用者への迅速な情報伝達や、ホームページ本体への誘導、市民との双方向性のコミュニケーションによる透明性の確保とサービスの向上、開発および運用コストの抑制といった点が挙げられると思います。一方、難点でございますが、特定のサービスに依存することにより利用者が限定されることや、サービス停止の危険性、あるいは誹謗中傷などの書き込みリスクなどが挙げられております。今後はこれらの利点と難点の分析を行いまして、他自治体の事例や動向を注視するとともに、運用方針の策定や運用体制の確立等について研究を図り、さらなる情報発信に向けて取り組んでまいりたいと考えております。以上でございます。高木大輔議員。議長。はい。事例なんですけども、私ちょっと武雄市の例をちょっと取らさせてもらうんですけど、7月に九州の、豪雨があったんですけども、その時にですね、私も武雄市のそのフェイスブックを登録してるんで、刻一刻とですね、変わるその河川の情報ですとか道路情報なんかがですね、職員の方が現場から写真を撮ってこう送られてくるんですよね。そういった部分ではですね、確かに今登録しなきゃいけないという部分ですとか、Facebook っていうのはその一つの事柄に対して、共感できればこういいねってこう押すんですけど、そういったいいねというようなね、どれだけの方々が共感してもらってるのかとか、あとコメントも書き込めるようになってて、そういった部分でですね、ちょっとコメントを書くことによっていろんな部分で研究しなきゃいけないし、批判とかいろいろあるとは思うんですけども、こういった部分がですね、これからはやはりですね、ホームページにFacebook で誘導するという形でですね、アクセス数も増える、
可能性もありますし、まあ、我々議員もそうなんですけど、まあ、Facebook を活用している同僚議員もいるんですけども、いかにやはり政治とか行政を身近に感じてもらうということが、まあ、課題だと思いますので、やはり、まあ、IT をいかに駆使していくか、政治を身近にしていくかというのはですね、まあ、これからの時代避けられないことだと思いますので、ぜひですね、まあ、こういったソーシャルメディアの活用ですね、これを調査研究していただいて、ぜひ実現していただきたいと思います。また一方ではそういった部分ではですね、まあ、行政の透明化、まあ、見える化という形にもなりますので、ぜひですね、まあ、そういった部分で、いろんな事例を研究していただいて、いろいろ、まあ、全国に向けて佐倉市の情報を発信していただき、まあ、これ産業振興にもつながると思いますので、そういった部分では、ね、調査研究を進めてもらいたいと思います。